兵庫県姫路市のスイミング教室の指導員が教え子の女子児童にわいせつな行為をした様子をカメラで撮影するなどし実刑判決を受けた事件をめぐり、被害児童の両親が教室側の調査が不十分だったとして調停を申し立てました。この事件で元指導員の吉井一馬受刑者は強制わいせつの罪などでおととし実刑判決を受けましたが、スイミング教室は運営会社としての過失を認めず、社内調査の報告書も作成していなかったことなどから、被害者の両親は十分な調査と検証を求め、今日運営会社のある大阪で調停を申し立てました。この事件に対して向き合っていないです。私はそこは許せない。今後このようなことが出てこないような立場を作ってほしい。